にちは、サルカムイです。また投稿したいと思います。今回は、買ったものの、JW アンダーソンユニクロの、今回買ったのは JW アンダーソン、あんまり盛り上がらなかったんですけど、ストールが2種類、このグリーンのチェックとレッドのタータンチェックの2種類と、あとフリースグリーンのタイプですね。こういう感じです。買いました。こう、なんていうの、この生地が欧風のシートが挟み込んであるんですけど、ちょっと裏地がこういう感じで、なんかウエットっぽいっていうんですかね、ちょっと厚手になってますね。エンジニアードガーメンツのやつと表地はあのゴワゴワした部分似てるんですけど、チャックがポケットが3箇所あって、この脇の部分と、ただね、この残念ポイントがですね、胸ポケット裏地ないんですよ。直でついちゃってる。ユニクロだからしょうがないのかなっていうのはありますね。ちなみにあのエンジェルドガーメンツはちゃんと裏地もついて、表にパチってついてる感じのポケットでしたね。だから工場が一緒でデザインとかラインが違うだけなんで、使ってる素材とか全部同じだと思うんですけど、あとデザインで縦にジップがつくとか、こういうロゴが刺繍してるとか、そういう感じだけだと思うんですよね。で、これは防風のアウトドアでも使えそうな感じの生地感で、すごくあったかそうな感じですね。襟もこういう風に補正るところはこういう感じでちゃんとナイロンで補強してあります。これ山に来ていく人はあんまりいないと思うんですけど、犬の散歩から街着からなんかいい感じじゃないかなと思います。で、今回このグリーンにこの黄色い紐が結構おしゃれで可愛いなと思ってこの色にしました。これも、フリース本当今回エンジニアードガーメンツも含めてかなりの数買ってるんで、そのうちプレゼント企画にするか。これは L サイズですね。ちょっと大きめにアウター使いしようかなと思って買いました。で、このストールなんですけど、かなり大判になってますね。176-119なので、かなり大きめにできてます。価格も2000円ぐらいで、かなり適正な価格なんじゃないかなと思います。ウールとアクリルだったかな、じゃなかった、アクリル 100% ですけど、このチェックの、柄がちょっとダークトーンで、いいんじゃないかなと思います。この赤のタータンチェックとかね、グリーンにこの赤が入るんじゃないかなと思って、ちょっと買ってみました。男女兼用なので、使うかどうかちょっと微妙ですけど、使ってみようかなと思ってます。去年ぐらいまで結構あのノームコアとかいろんなシンプルな感じ流行ってたんで、今年はなんかクラシックな感じが流行るらしくて、こういう小物首回りとか他の格好がシンプルな分
シンプルなものにこういう小物から足していったらいいんじゃないかなと思って、ストールちょっと選んでみました。まあこんな感じなんですけど、今回の JW アンダーソンはあんまりこれぐらいですね。あとカバン買ったぐらいで、カバンは、カーキを買いました。しょって使ってますね。今ちょっとここにないんでお見せできないんですけど、まあ、そんな感じです。また投稿したいなと思います。それじゃあまた投稿します。じゃあねー。